はい、というわけで本日の動画やっていきたいなと思うんですが、こちら、おそらく歴代最長と思われる貸し出し期間を経て、ようやくレビューとさせていただきたいなと思います。イージスアイシリーズのイーグルとなっております。遠近感がすごいことになってるなと思われるかもしれませんが、近づいてみても、このサイズ感となっております。私もね、ここに来た時にね、とんでもなくでかく感じたっていうのが正直なところとなっております。そしてこちら、イージスアイシリーズのイーグルと申しましたが、実はもう1台、こちらイージスアイシリーズのファルコンもお借りしておりますというところで、イーグルとファルコンのサイズ感の違い、なんとなくわかるかなと思います。そもそもイージスアイのイーグルが非常にお安いんですが、こちらのファルコンはさらにお安い、半額って言ってもいいかもしれないぐらい、お値段がね気になる方は問い合わせいただければと思うんですが、ちょっと非常に安いんですね。ファルコンとイーグル、こちらのね機能の差もこの動画でね、ちょっと触れていきたいなと思います。どっちのプリセッターの方がいいのかとか、そもそもプリセッターっていいんですかところも含めてちょっとレビューしていきたいなと思います。ベースとしてこちらのイーグルを使用しながら、どんな風にツールプリセッターを使っていくと便利だねみたいな、儲かるよねみたいなところをやっていきたいなと思います。これそのものが部品を削るわけではありませんので、部品を削るわけではないなら何をするのか、そう時間を削るしかないというところで、今までかかっていた時間を大幅に削減しましょうと、こういう設備を入れたことによって逆に時間食ってたら話にならんよねっていうところを念頭に置いてやっていきたいと思います。イーグルもファルコンも、ツールプリセッターとしては非常に珍しく国内生産のモデルとなっております。ツールプリセッターはね、ヨーロッパ各社のものが多いかなと、一見ね日本のメーカーと思いきやですね、生産はヨーロッパのメーカーの OEM とか多い中でですね、これは NT ツールさんが製作している製品となっております。そこら辺も踏まえてですね、使い勝手の方どうなのかちょっと見ていきたいと思います。というわけでね、早速やっていきたいと思うんですが、こちらのモニター等々を使ってですね、確認しながらやっていくという感じなんですが、一番最初にね、キャリブレーションというのをする必要があります。もうキャリブレーションしております。で、キャリブレーションは非常に簡単なんですが、いちいちそういう動作をね、解説すると非常に長くなってしまうということで、簡単ですよというところだけお伝えさせていただきたいと思います。教えてもらえればですね、15分くらいで理解できるようになる、そしてできるようになると思います。ちょっとだけ、言っておきますと、こちらにねカメラがございますと、こちらのカメラがこちらの非常に精度のいい球をご覧のように認識して、形状を確認しつつ、どの位置に原点があるよみたいなところをキャリブレーションすることによって精度のいい測定ができるようになるということになっております。非常に簡単ですが、やり方はやりません。ではね、早速こちらのドリルをまずね測定していってみようかなと思います。では早速こちらのアルミ用ドリルを用いましてですね、新規ツールの登録とそして測定をねやっていきたいと思います。今回ドリルを使いますが、エンドミルでもボールエンドミルでもボーリングツールでもね、基本的に一緒なので、とりあえずドリルをね測っていきたいなと思います。では早速なんですけれども、こっちにずらーっとね、こっちにずらーっと工具が並んでおりますが、これは私が運用するときに登録したものとなっておりますが、今回は新規登録でねやっていきたいと思います。いろいろ選べますが、一般ツールを選びまして測定の方に行きますと、そして今回ドリルということで D の 4.6、ドリルの 4.6 です。ということでドリルっぽいアイコンにしておきますと、測定方法いろいろあるんですが、今回は刃先でいきたいなと思います。イーグルの方はですね、ご覧の通りこんな風にアイコンをタッチして選ぶことができるんですが、このアイコンの測定が一体どういったものなのかがこんな風に説明が出るというところで、非常にやりやすいポイントの一つとなっております。今回は、いわゆる長補正の Z、そして K の X を測るモード、同時に測るモードにしておきたいと思います。そして刃先数をドリルなんでね、2にしておくと。この状態で一旦新しいツールとして保存しておきましょう。
ツール D4.6 が追加されましたということで見に行きますと、はい、こちら 4.6 のツールが登録された状態となっております。今これを使っているという状態ですね。この登録したやつを使って測定していくよというところになっております。そしてここにね ZX のボタンがございます。この Z のボタンを押すと Z 軸がアンロックされまして動かせるようになると。X のボタンを押すと X のボタンがアンロックされまして動かせるようになりますと。はい。今、はい、ドリルが見えてきましたよと。はい、カメラがドリルを捉えましたと。はい。では刃先の方に移動していきまして、はい、先端が見えてきましたと。動きが速いねと。ハンドルでねこう緻密に動かせれるのかというとちょっと難しいというところで、ここにね微動送りのダイヤルがございますので、こちらでちょうどいいところに持っていくことが可能です。はい、ちょうどいいところに持っていきたいと思います。今ねドリルが非常に中途半端な角度になっております。こちらを手で動かしても OK です。はい、手で動かしても OK ですし、こちらのバーを使ってソフト経由で動かすことも可能ですと。はい、ドリルの肩が見えているところ、先端が見えているところが見えましたねと。でここで開始ボタンを押しましょうと。開始ボタンを押しますと何か出てきたよと。こちらのウィンドウを絞っていきます。測定する範囲にウィンドウを絞っていきますと、ドリルの先端と左側のドリルの型をこのウィンドウに収めたいと思います。はい、この絵の通りですね。この絵の通り真ん中と左側を測定しますよということで、こちらをウィンドウに収めますと。そしてこのバーもこんな感じで動かせますので、動かしましてドリルの型のやや下あたりにバーを高さを調整しまして、このグリーンの幅をほどほどの位置、ドリルの型が収まる位置に収めますと、これでこの緑の範囲を測定します。この状態で実行ボタンを押しますと、はい、1波目、はい、こちら数字を見ますと1波目が認識しましたねみたいな感じですね。はい、そして180度回転してきまして、はい、認識しました。2波目を認識しました。そして一番大きいところを測定することによって、はい、こちら2波目が測定できましたよと。1、2、はい、おかしなことになってないですね、この位置関係がね。そして X 軸、Z 軸ということで、Z 軸、いわゆる長補正の数字がここで取れております。99.414 というのがこれの長補正の長さになっておりまして、1波目の半径が 2.3、2波目の半径が 2.314 ということで、まあおおよそ問題なくセッティングできているのかなという感じですね。ドリルなんでね。リーマーだったらもうちょっとまともに芯出ししたいところかもしれません。はい。ドリルなんでこんなもんでいいかなと。等速というモードで測定をしていたんですが、こちら切り替えることができます。刃先間変速というものに切り替えることができますので、こちらで測ってみますとどういった動きをするのか見ていきたいと思います。はい。まず1波目を認識しました。はい、その後2波目まで、いわゆる G0 的な早送りモードで移動して測定することができて、はい、非常に手早く測定するモードもございますのでご安心くださいませ。メニューを選ぶことでシンプルな測定が可能になるということに加えて、ツールを保存できるというところを解説いたしましたが、こちらのプラスボタンを押しますとステップ2ができますと、もう一回押しますとステップ3ができますというふうに、実はですね、こちらステップ1で長補正と直径を測った後に、じゃあ次ステップ2では角度を測ろうか、そしてステップ3ではラジアスを測ろうかみたいなことが1つのツールの登録に対して2つ3つと測定項目を増やすことができますので、非常にねここら辺もシステム化しやすいポイントになるんじゃないのかなと思います。というわけでね、実際に加工しながらねどういった感じになるのかっていうのをねやっていきたいなと、やはり実践的にやっていきたいというところで、こちら BT30 のホルダーとなっております。NT ツールさんのじゃないですけど NT ツールさんのじゃなくてもいいよと言われておりますので、はい、普段使ってるやつ、まずこちら入れますと、そしてクランプボタンを押しますと、はい、
ロックされますと、今こちらですね、インデックスブレーキというものをかけておりまして、物理的にねロックされている状態となっております。はい、コレットナットとコレット、はい、清掃済みです。そしてこちらエンドミル、そしてトルクレンチ、はい、今回50ニュートンでね締め込んでいきますと、はい OK といった感じで、実はこれツールプリセッターでありながらツールセッティングスタンドとしても使えると。こちらのイーグルでは100ニュートンでの締め付けが可能となっております。はい、まあ言うたらミーリングチャックも締めれるよっていうところですかね。ファルコンの方は60ニュートンとなっております。なのでまあここら辺のトルクレンチ、ここら辺のサイズであれば十分締め付けれるという形になっております。はい、ではセッティングの方をねしていきたいと思います。はい、ということでね、まあ1、2、3波全部測りましたよというところで、それぞれの刃の精度、寸法が出ているということになっております。Z 軸がそれぞれの高さが 102.936、102.933、102.933 となっておりますと、1000分の3ぐらいしか変わってないというところで、なんだか随分うまく出てるなっていう感じなんですけれども、なっておりますよと。では1番ポットにこちら先ほど測定したツールをインします。そしてこちら1番ポット、2番ポット、11番ポット、12番ポットっていうのを表しております。この1番ポットに、ツールタグをインします。91番が、インされました。そして NC の方にですね、1番ポットに91番のツールを入れたよというのを登録していきたいと思います。ここ1番ポットでございますので、ここに91入力と、そして長補正を入れていきます。こちら、前回使った長補正が 101.903 なんですが、今回測定したのが 102.936。こちら、これで使用ができる状態となりました。加工していきたいと思います。ちなみにですね、何を作るのかといいますと、最近ちょくちょく言っております、私が制作中の一脚のクランプの部品です。というわけで、プログラム自体はリピートみたいな形になります。さすがに測ったからといって確認なしはね、やりすぎでしょうね。確認します。致命的な間違いはないと、少なくとも2、3ミリの間違いはないよねっていうところだけ確認しまして、加工していきたいと思います。というわけでね、加工を始めていくわけなんですが、リピートのプログラムなので、ぶつかるとかそういうのはないです。原点さえ間違ってなければ、長補正さえ間違ってなければ。というわけで、自工程のね、工具を測定していきたいなと思います。ツールを選びまして、で、これを合わせると。別に加工してる間に長補正取っとかなあかんわけじゃないですよ。初品からいきなりこういうことやれっていうわけじゃないですよ。ちなみに今測定中なんですが、取れましたというところで、こちらのスローアウェイカッター5枚刃のツールの測定が終わりました。測定結果は、反射がこんな感じになっております。こんな感じになっておりますというところで、こちら加工終わっておりますと、こんな感じとなっておるわけなんですが、
今からね、こういう超補正取るツールだったり、こういうゲージブロックなんかを使ってですね、こいつの超補正を機内で取っていったら、その分時間がかかるじゃないですか。なんですが、こいつで取っておけば時間のかかる荒加工とか、あるいはでかいプレートの穴開けが結構いっぱいあってずっと回してる間に超補正取っとくみたいなことができることで、加工、工具超補正、あるいは軽補正を取る、加工、超補正を取るみたいな感じで作業が直列に並んでくると、時間が直列に並んでくると。ところがこいつが外部で超補正軽補正が取れるという風になると、加工している間に超補正軽補正取りますということで並列処理ができると。つまり時間を削ることができるということになっております。こちらの超補正を今から登録して加工することができますので、例えばね、私ブロックゲージとか使ってましたけど、掃除する必要がないわけですよ、機内の。もうそのまま超補正を入れて加工することができる。ちなみに機械とこいつの誤差、どんなにね、精度がいい、どちらもめちゃくちゃ精度がいいと言っても誤差って出ますよね。でどちらかがそれなりの精度っていう可能性もあるじゃないですか。ここら辺は、基本的にこっちがマスターになるように設定してもいいし、機械側に合わせてこっち側に補正を入れるっていう風な運用方法もできますと。ここら辺はね、メーカーさんに聞いてもらって自分のところに合ったね運用をしていただければなと思います。なのでこいつを、こんな感じでね、2番の工具だよというふうにですね、明確にやった状態でここの超補正を入れればいいと。ちなみにここにですねプリンターがありまして、シールのプリンターがありまして、これは私のテプラでやったやつなんですけど、別のやつがありまして、でこちらに QR コードを出力することによってもろもろのデータを QR コードに登録することができて、それをピッとやれば機械に入れれるみたいなシステマチックな運用も可能となっております。はい、といった具合にですね、段取りできるということですね。非常に便利ですよね。私これをね、借りてるんですけれども、これなくなった時どうすんねやろうっていうね気持ちに今苛まれているところなんですが、いざ使ってみると非常に快適。なんかこう面倒くさいことやってたんだなっていう感じはありますよね。ちなみにですね、機械の中に超補正ツール、超補正を自動でね取るツールとかありますやん。あれはあれでそんなに手間を感じないので、別にあれでいいんじゃねみたいなところも感じるところはあります。いいんだけれども、あれは直列になりますよね。時間の使い方が直列になるっていうのはありますけど、あのオプションは別に安くないですよね。あのオプション安くない。あのオプション安くないよね。で機械例えば10台ぐらい入ってますよとなった場合、あのオプション10台に入れるんですかみたいなね、すごいですよね、すごいよねみたいな話。こいつを1台入れてあのオプション全部なしでもいいんじゃねとかって思ったりもする。運用によりますけどね、そういう選択肢もあるんじゃないのかなと。エンドミルとかね、ドリルとかね、基本的な測定っていうのももちろんいいんですけれども、特にねこのボーリングツールっていうのは非常に便利になる。ここで測るじゃん。ここでこう測るじゃん。ここで測って直径っていうのを把握して、ここでピッピッピッとピッピッピッと直径を変えて測るじゃん。でそのまま加工できると。ツールプリセッターがなかったら機内で適当なところで壁でね原点取って、でこの壁から例えば 12π の H7 を開けたいですってなったらざっと6ミリとか離して、その6ミリのところに当たるか当たらないかってしたら大体12π になるじゃんみたいな段取りをするとかあるやん。もしくはその手前で開けた穴の真上にアプローチして当たるか当たらないかちょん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 ってやって、ちょっとかすったところからスタートするとかってやるじゃん。いらないのよね。もうここでセッティングできちゃうんだよねっていう感じですね。で実際に加工してみると
穴系はここで測ったよりちょっと小さくなる。はい、これぐらいの突き出しでアルミの H7 を入れようとすると、ここで H7 の寸法にセッティングしても100分の3ミリぐらい直径で小さくなる。実加工でね、ある程度の逃げ代を確認して合わせるっていう必要はあるんですけど、かなりのレベルで段取り時間を削減できるというふうになっておりますね。ボーリングは非常に便利ですよ。あとアラボーリングの内刃の高さ、外刃の高さをテレコにして内刃の直径を引っ込ませて外刃は出してみたいな、そういうのもこの上でできてしまう。BT30 のテーパーをこうやってね固定していたりしたわけなんですが、こちらのイーグルそしてファルコンも別にね BT30 専用のものがここに来ているわけではなくて、 BT30 のアダプターがついていると。こちら何もアダプターがついていない状態だと BT50 のテーパー規格となっておりますので、ここに BT50 を挿して測定することもできます。そしてこのアダプターが HSK63 用意すれば HSK63 も測れるということで、イーグルにしてもファルコンにしてもアダプターを用意すれば、基本的にどんなテーパーでも測定することが可能になっております。1台でね。はい、こちらのテーパーアダプターなんですが、実はキャリブレーションに使ったボールがここについてるんですね。いわゆるツールプリセッターは比較測定器となっておりますので、基準になるマスターアーバーというものが必要なんですが、テーパーアダプター自体にキャリブレーションができるボールがついていることで、イーグルでもファルコンでもマスターアーバー不要で測定ができる非常にですねコスパに優れた機械となっております。なのでね、こういうアダプターがたくさんあるよねっていうことになるので、ここに収納して切り替えることが可能ですよと。こちら今クランプしましたが、イーグルでもファルコンでもこのテーパーのクランプ方式がフルスタッドを引き込んでクランプしていると。はい。ここら辺ね、メカ的な構造になりますので、コストが非常にかかりやすいポイントになっているんですが、エアーでね、吸着した方が、例えばコストは有利じゃないですか。なんですが、こちらのイーグル、NT ツールさんのいわゆるフラッグシップになるのかな。いわゆる上位機種になりますよね。上位機種がフルスタッド引きしているのは、もちろんですが、価格を抑えたファルコンの方でも同じようにフルスタッド引きなんですね。はい。実加工と測定のクランプ方式が違うと、やはりそこ精度に差ができてしまうということで、こちらのイーグルでもファルコンでもフルスタッド引きによるクランプ方式を採用されています。はい、というわけでね、簡単な操作方法と、端的な運用方法みたいなところを、実際に加工しながらやってみたわけなんですが、操作説明とかもうちょっと詳しくやってもよかったんちゃうんかみたいなところなんですが、操作に関してはですね、解説するところがほとんどないっていうのも、ドリルの測定やりましたやんかっていう、あれのパターン違いしかない。はい、正直。それぐらい非常に簡単なパッケージに収められていると、簡単な操作感に収められているので、正直解説するところがないんですよ。マニュアルこんなもんす。はい、こんなもんしかないんですよ。機械のマニュアルって言ったらね、この業界ね、なんかこういっぱい冊子があるみたいな感じになるんですが、もろもろ全ての取扱説明書がこのページ数となっておりますので、操作はね非常に簡単です。そして今こちらイーグルでやったことっていうのはファルコンでもできます。今やったやつね。はい、というわけでファルコンの方何が違うねんみたいなところを見ていきたいなと思います。ファルコンとイーグルの違いというものをちょっと解説していきたいなと思うんですが、ぶっちゃけですね、先ほどのような日常的な使い方に関することでイーグルにできてファルコンにできないことっていうのは、基本的にないんだが、違いがあるということでね、その違いというのをちょっと解説していきたいんですが、まず
XZ の、はいこれ Z、はいこれ X の動きに対して、イーグルの方はロックボタンがありましたが、ファルコンの方にはロックボタンがございませんと。そしてイーグルの方の、微動送りに対してファルコンの微動送りは、ちょっと早めかな、違い、だからっていうほどのあれはないんですけど、そういう違いがあると。そしてイーグルの方では、パソコンの画面からアンクランプクランプをしておりましたが、メカ側にアンクランプボタン、クランプボタンがありますよと。そしてですね、一番大きな違いになると思われるのがインデックステーブルで合ってるかな、この回転テーブルが手動ですよと。イーグルでは自動で動かしてましたよね。そして、角度というものをイーグルは認識しておりましたので、波数を入れたらその波数分の測定が終わるまで自動で測定しておりましたが、ファルコンには角度センサーがないんですね。なので刃先ここだよっていうのをちょっと指示しつつ測定しないといけない。測定を任せながら自分は関係なく喋ってたと思うんですよね、イーグルの方は。ファルコンの方は全ての測定が終わるまで作業をする必要があると。多少手間さがある。だからといってね、別に測定中撮影する必要がある人はそんなにいないでしょうから、別にいいと思います。はい。そしてですね、ツールセッティングができるというふうにイーグルの方で説明した通り、ファルコンでもできるんですが、ファルコンの方では、ここに物理的なノブがございますので、これを、穴に入れてカチャコンすることによってロックできまして、ツールセッティングの作業が可能になるというふうになっております。マウス操作、キーボード操作、イーグルの方で行っていたんですが、ファルコンではタッチパネルとなっております。どうだろうね。サイズ感といい、値段が安いということもあり、私が検討するならこっちを検討しそうな気がするんですが、イーグルの方が売れ筋ということになっております。なるほどと。やはりこれがあれかな、このインデックステーブルが自動の方がやっぱ楽だよね。ただこっちなんだろうな、このアンクランプが機械側についているとかっていうところも含めて、慣れたらテキパキ操作できるのはこっちかなとは思いますね。ちょっとね、操作の方を見ていきたいなと思います。ほとんど一緒なんだが、ここに集約されていることで、メニューが多少ちまくなっているっていうのはあるんですが、もろもろ一緒なんですよ。じゃあ操作性がどうのっていうのなんやねんっていう話なんですが、キーボードがね出せるんですけれども、多少サイズ変えたりねできるんだけれども、場所を変えたりできるんだけれども、ちょっとあれだね、こう画面がね収まりきっていないというところかな。7枚刃というですね、測定箇所の多いツールを用意いたしました。手動でやるんでしょ、7枚刃でしょ、しんどいんでしょみたいなところになりそうじゃないですか。手動でも非常に簡単に測定できるというところを伝えたくてですね、7枚刃を設定させていただきました。先ほどね、キーボードがかぶっててちょっと収まってないとは言いましたが、ここをね押すと、数値入力に関してはこういう点キーが出てきますので、非常に簡単に入力することができます。7枚刃設定いたしまして測定していきたいと思います。開始ボタン、そして回していきますと、ぐーっと、そこからぐーっと回していきますと、青のゲージになりましたと。これ実はですね、K が小さくなっていっているということなんですが、一度この水色のゲージがマックスの状態の時に、一番大きい K の測定値、半径の測定値を記憶しております。そして青いバー、濃い青いバーが出てくることによって、K が小さくなりましたよと。ここの状態で刃先を押しますと、記憶していた最大Kを、測定できましたよということで登録することができると。次、刃が出てきましたと。刃が出てきまして、青いバーが出てきましたと。ここで
はい、同じように青いバーが出てきましたら、もうここの K、一番大きい K は測定できておりますので、もう一回刃先、はい、刃先、はい、刃先、はい、刃先、刃先、終了というところで測定が完了いたしましたと。といった感じでですね、最大径を記憶してくれるということで非常に簡単。例えばの話ね、最大径を記憶してくれないとしたら、ここが一番大きいポイントかなみたいな、絶妙な微調整を手動でしないといけないのかっていうと、そんなことはない。覚えてくれていますので、もう回すだけ。はい。インデックステーブルを回すモーターと制御がない分安くはなっておりますが、使い勝手は非常に簡単となっております。はい、ということでね、測定はできたんですけれども、ここでイーグルでちょっと解説していなかった機能について触れていきたいんですが、シルエットでね、これ刃を見ているんですけど、普通のそれっぽい画像で見ることもできると、はい、こんな感じとなっております。なんとなくわかりますかね。普通の画像っぽいやつで、例えば刃のやれ具合とかを確認することができるんですね。ただね、ファルコンとイーグルではここの画質に結構差があるということで、ちょっとイーグルに戻ってね、見ていきたいなと思います。こちらのイーグルの方の画質をちょっと確認していきたいなと、カメラの画質ね、はい、見ていきたいなというところで、ちょっと見てみましょうか。こちらの実像画像というのがありますので、こちらでチェックすることができます。はい。画面の大きさも見やすさに貢献しているというのはもちろんそうなんですが、画質がねだいぶ違うなと、はい、この水滴の感じも見れるんだねみたいな、クーラントの残ってる感じ、ちなみに同じ刃物です。同じ刃物なんですが、こんな感じで見れるんだねみたいな、ちなみにこれ前のレビューでね使ったサンドビックのニック付きの7枚刃のやつなんですけど、全然やれてないね、とかっていうのが非常に見やすいんですよ。これがね結構大きい違いじゃないのかなと個人的には思うところでございますね。画質ね、寿命判断とかねするつもりでいるならばイーグルの方がいいかもって思うところですね。はい。ツールプリセッター非常に良かったですね。いやマジでね、ツールプリセッターっていうもの自体がいいなって思いました。その超補正、軽補正っていうのが、簡単に取得できますよと。いや本当にね、加工者としてですね、仕事でマシニングを使うならね、ツールプリセッターでやりたいな、使いたい、仕事はプリセッターでやりたいと正直思いました。こっちの方がいいよ、機内で測定するよりこっちの方が時間がね節約できる、非常に節約できるということでこっちの方がいい。そしてですね、イーグルとファルコンありましたけれども、どっちがいいねんっていうのはもうこれ一概には言えない。イーグルの方がもちろんいいんですけど、ただね考えてほしいのは値段がだいぶ違うっていうのと、日常的に使うのってやっぱ基本的に超補正が一番使うよね。一番時間を節約するポイントって超補正なんですよ。でそれはどっちもしっかり取ることができるわけですよ。ってなってくると、付属する機能として画質がいいですよと、測定の幅が持たせた時に簡単ですよっていうのが、付属する機能としてイーグルはあるんだけれども、普段そんなに使うかなっていうところを考えると、小スペースで基本的に必要な機能は抑えられたファルコンの安さも非常に魅力的かなと思いますね。どうですかね、皆さんが使うならどうですかね。これは本当場所によるかなというところですね。現場でねこういう感じ、マシニングの近くにプリセッターを置いてバリバリプリセッター使っていくぜっていう感覚で選ぶんであれば、ファルコンの方がおそらく場所も邪魔にならないだろうし、小回りの利く軽バンみたいな感じで、非常に使い回しがしやすいんじゃないのかなっていうところですね。対してファルコンはですね、ツール一括管理していきますみたいなシステムを導入する会社さんにとってはイーグルがいいのかな。どっちにしろ全ての機能を押さえとったら間違いないやろうっていうことでイーグルを
選んでもいいとは思います。高いつったってまあ相対的に安いんですよ。海外メーカーが高いからイーグルが相対的に安いんですよ。イーグルとファルコンを比べたらそれはもちろんイーグルの方が高いんですよ。なんだけど海外メーカーのこのぐらいの機能とイーグルを比べた時にイーグルの方が安いんですよ。だからもう買うならイーグル買ってもいいかもしれない。といったところでね、今回の動画は以上にしたいと思います。概要欄に NT ツールさんのホームページ等々載せておりますので、ぜひ見てください。そして、こちら手動でね ZX を移動させましたが、概要欄の方に NT ツールさんの全自動化した動画のリンクも貼っております。ツールの脱着、コレットの締め付け、フォルダーの洗浄、もろもろ自動化したパッケージも NT ツールさんでは自社で提案することができますので、手動なんだとかって侮らないです。全自動化も NT ツールさん対応しておりますので、そちらの動画もね、もしよろしければぜひ見てください。というわけで今回の動画は以上になります。面白かった、参考になったという方いらっしゃいました。グッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。